今日はもう泊まるとこは、あ、もうホテルなんだ。あ、寝カフェなんだ。うーん、久しぶり、元気？はい、元気です。あ、目が取れた。まあ、今年の2月の終わりまでちょっと、あ、久しぶり、元気？はい、元気です。あ、目が取れたっす。いつもって やっと帰ってきたっすね。やっと帰ってきた。なんかいろいろあったみたいだね。そうっすね、いろいろあったっすね。いろいろあった。はい。食べるものがないってね、言ってたから。そうですね、一時期ちょっとねえ、いや、もう、今はもう結構もう月にもう一人。ああ、まあぼちぼちいいじゃん。でも来年からはもう自分の会社持つのに。あ、そうなんだ。なんかね、いろいろある中でまたいろいろと伸びていく部分もあったりっていう。そうですね。YouTube とかしながら。なんかチャンネルなんかいっぱいあるじゃん。なんか。そうですね。ネギ成人チャン。YouTube 上げてたじゃん、なんかあの別れたっていう。あ、彼女ですね。はい、焼肉ボーイズのジュッキーです。はい、まあ3面目にある通り、はい、彼女と別れました。まあなんかすごい悲しい気持ちは分かったんだけど、なんだ、ネットでしか出会ったことがないって聞いて、あ、そうそうそう、あ、ちょっとどういうあれなんかなと思って。で、きっかけはまあ TikTok ですね。おお、やっぱり。まあ、僕今まあ TikTok で今有名になってきたんで。そうだよね、結構あの人だみたいな。そうですね、結構もうめちゃめちゃ声をかけられるっす。渋谷とか行ったらも絶対声をかけられるっす。じゃ、その今まで会ったことない人と付き合ってたっていう。そうですね。ほんまに毎日メールして。そうですね、する、まあするよね、はい、電話とかも。はい、なんかやっぱもう新しい人いるわけ。いやですね。あ、好きな人とか。好きな人今はまだ言わないですね。あ、じゃあ次はこういう女の子がいいとかあるの？やっぱりこれを見た人が実は、はい、ジュッキーの大ファンでもう結婚したいぐらいだっていうのいるかもしれない。もしかして会える人だったらいいですけどね。あ、はい、会える人、はい、あ、まあ、まあでもそれ前提だよね。そうですね、恋愛たるもので。やっぱどういう感じの人がいいわけ？どういう感じの、やっぱ優しくて、うん、やっぱ話がめっちゃ話してくれるとやっぱ盛り上がる方がいいです。ああ、揚げ系の。そうそう、揚げ系の。ああ、パリピみたいな。そうそう。もう完全にメンバーになってほしいです。え？メンバー。あ、彼女が。もう彼女が。もうマネージャーも何でもいいんで。ああ、なるほど。だったらもうどっちにも転がれるじゃないですか。なるほど、新システム。そうですね、もう。新システムっていうか今の流行りの。そうですね、もう。ああ、そっちも来てくるか。カップルチャンネルじゃないですけど。もう完全にもうメンバーになってしまえば、もう あ、ちょっとマクドナルド行こうか。はい、ちょっと100円ハンバーガー買おうかな。そうなんだ。ちょっとここかな、ここから会えるかな。え、そういう感じ。あ、そういうこと。ああ、そう。すごいな、なんか米軍基地みたい。
あ、もう夜限定のやっぱりあるんだ、月見バーガーっていう。そんなのですね。ですね、ハンバーガー2つ、はい、単品でお願いします。はい。ドライブスルーって初めてなんだけど。え、そうなんですか。初めてそうなんですね。こんばんは。220円でよろしいですか。はい。はい、ポイントはよろしいですか。大丈夫です。はい、ありがとうございます。ハンバーガーだけ注文する人います？いますよ。あ、いるんですか。います。めちゃめちゃ申し訳ないなと思って。ありがとうございます。ありますから。あ、本当なんですか。はい、また来ます。ありがとうございます。ジェク君、一つでもあるんだ。あるんですよ。よいしょ。お、好き、好きなのですかね。好きなの。今日はもう泊まるとこは？あ、もうホテルなんだ。あ、2カフェなんだ。うん、あ、うめっうめっめっちゃ豪華なやつあったけどな、なんかあったっすね。500円とか800円とか。これでもいいですね。これで110円、普通で110円っていうのはもうね。なんでなかったの？もうお金がないみたいな。もうやっぱあ、まあ仕事も全くしなかった、うん、だから それに、ね、給料まだ入らなかったからなんで、うん、それでも。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから。フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さん、ご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏版スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。